約束指折り数えたった人よの仰せでも待つのが愛なら女は待つの朝に昼に夜に月に思い窓を叩く風の音に目覚めあなた探すの夢はいつも夢ねねあの月影声をください。くれるなら誰かの名前を呼べないように恋に焦がれて身を削り闇夜に駆けてくいざ酔いの月春が夏が秋が冬が過ぎて朝を告げる鳥の声に泣いてあなた昼に夜に月に思い窓を叩く風の音に目覚めあなた探すの夢は夢のままねねあの月影松尾静香さんで大石信孝さんのネアの月影プラス5でお歌いただきました。お疲れ様でした。ありがとうございました。ちょっと胃が痛いです前回の、残雪平野が配信になって、はいはい、すごくチャンネル登録者数が増えて、ね、アクセスもすごく多くってありがとうございますいやもうこの作品はやはり、あの窓かけおの先生、はい、岡千秋先生、はい、井戸則夫先生、はい、あの3名のスペシャルな方の先生方の大切な作品で、はい、また私の恩師の大石信孝先生が歌われていて、はい、翼先生のレッスンで2022年のつばチャンネルでもうすごいプレッシャーで
緊張が、はい、特に大石先生の場合は音域が広いので、うん、ね、上げても下げてもたった半音なんですけれども、うん、プラス5とプラス4で悩みました。戦いましたけれども、はい、プラス5でね、はい、女性の方はプラス4とかプラス5でお歌いになられる方が多いと思います。ぜひ皆さんにも歌っていただきたいなと思います、はい、途中ね何度も涙を流しながら収録しましたけれども、はい、なんかこう真面目に歌ってなんとなく終わってしまうよりはいいんじゃないかなと、作品の世界観をすごく感じて、はい、その楽曲に涙を流したりいろんなね思いを重ね合わせてみたりとかして、このネアの月影とそしてその後の竹の花もそうですけれどもね、はい、これからも大石信孝先生の作品を一緒に広めていきたいと思います、はいはいはい、今日もよく頑張りました。ありがとうございました。お疲れ様でした。じゃあ行きます。普通じゃ面白くない。どうしたらいいんですか。我慢出すのどうしたらいいんですか監督。あ、チャンネル登録あ、チャンネル登録グッドボタンはい、OK めっちゃ笑ってる。仕掛けがめっちゃ笑ってる。悪意がありますよ。こういうタイミングやりました。つばチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。定築レコードの大石信孝です。いつも僕も楽しみにつばチャンネル見てますよ。松尾さん、彩香ちゃん、エアの月影、竹の花歌ってくれてありがとうございました。皆さんもいっぱい歌ってくださいね。大石信孝でした。